元チャンネルをご視聴いただいてありがとうございます。元です。今回はドリルを使って貫通穴をきれいに開けるコツ3つのステップをご紹介します。以前にもドリルでまっすぐ穴を開ける方法っていうのは解説させていただいたんですけど、今回はそれをより詳しくご紹介したいと思います。家具作りで大事なポイントっていうのは3つあると思ってます。1つは正確な住み付け。2つは正確にカットすること。そして3つ目は正確にまっすぐな穴を開けること。これができるようになったら家具作りの大体のものができるようになるかなと思ってます。今回はその中の3番目のポイント、まっすぐきれいに穴を開ける方法です。それでは動画スタートです。貫通穴をきれいに開ける道具として最低限必要なのが下穴テーパードリル。こちらは6センチの太さ3ミリのものを使っています。木工ドリル。こちらは先端がドリルタイプのもの、先端が切りタイプのものでも大丈夫です。それと簡易型のドリルガイド。これは端材を L 字に組んで直角で接着したものです。簡単なガイドではありますが、とても使い勝手はいいかなと思います。電動ドリル。これは強さが変えれて速さも変えれる。そして無段階で回転の速さを変えれるものです。インパクトドライバーでもいいんですが、特に小さいドリル穴とかだとパワーがありすぎて、逆にこのパワーを支えるために曲がってしまうことがあります。できればこういう調整がしやすい電動ドリルの方がいいかなと思います。今回は一例として 40mm×30mm この角材に貫通穴を開けます。綺麗な貫通穴を開けるまず最初のポイントは正確な住み付けをすることです。今回はこの端から10センチのところに貫通穴を開けようと思います。でこの時にまず最初に確認することが、寸法を測る支点がちゃんと直角が出ているか、これを確認します。この時点で出ていなければもう一回まっすぐにカットして直角を出すか、もしくは基準線を引いてその基準線から寸法を取り始めるか、どちらかの方法で貫通穴の点にズレがないようにします。今回は直角が出ているのでそのまま住み付けをします。裏側も同じように。以前制作したこの貫通穴住み付けガイド、こちらを使えば1箇所点が決まるとこことここ、簡単に同寸法の貫通穴住み付けができます。こちらももしよろしかったら作ってみてください。ポイントの2つ目、下穴ドリルでまっすぐな貫通穴を開けることです。
この下穴がまっすぐ貫通穴になっていれば、ほぼ綺麗な貫通穴を仕上げることは可能です。この穴がドリルの先端のガイドになってくれるので、まっすぐに進んでいきます。最後に希望する穴の大きさのドリルを使って貫通穴を仕上げます。いかがだったでしょうか。この3つのポイントをしっかりと正確に行うことができれば、誰でも綺麗な貫通穴を開けることができます。よろしかったら参考にしてみてください。モッドチャンネルではこのような初心者講座やテクニック、ジグ制作などの動画を配信しています。よろしければこちらもチェックお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。